市村志保役の鈴木ひとみです。よろしくお願いします。と市村志保ちゃんはめちゃめちゃヤバっていう口癖を言う子なんですけど、なんかそのそれもあって普通にプライベートでもヤバっていう機会が増えたなって感じるんですけど、あとその結構なんだろう、おとなしいというか自分にあまり自信がないんですけど、それでもその道也さんと二階堂さんと一緒に売れるために、お金持ちになるために、自分にできることを一生懸命頑張るとても素敵な女の子です。と私もなかなかその演技っていうのをたくさんやってきたわけではないので、本当に不安なことがいっぱいあったんですけど、お稽古の雰囲気がとても楽しく明るくって、なんだろうすごい皆さんが声をかけてくださったりとか、今日も実はゲネプロの前に小栗さんに背中を叩いてほしいって言って背中を叩いていただいたりとかしてて、本当に優しい方々に囲まれてとても幸せに舞台できて嬉しいです。ありがとうございます。はい、今回半年ぶりに再演ということで、やっぱりその私たちもすごく楽しみにしていましたし、応援してくださってるファンの方々も本当にその前回公演が決まった時からとっても楽しみにしてくださっていたので、ちょっとまだファンの方々の前ではお見せできていないので、すごいそわそわしているんですけど、作品もともと原作が好きで見てくださる方や私のファンの方にはまだ原作を見てないからこそ、なんか新鮮な感じで初めてのオットタクシーが私たちの舞台っていうのはそれ楽しみにしてるねって言って見に来てくださる方もいらっしゃるので、皆さんにこの作品の魅力を全部ちゃんとお届けできるように精一杯頑張りたいなと思っています。私、市村志保ちゃんすごい眉毛が困ってるんですけど、私も普段どうやっても眉毛が困っちゃうんですよ。だからそれぴったりだなと思って嬉しかったです。市村ちゃんはもうプライベートでもう市村ちゃん、本当ですか？だって今さ役入ってないもんね。確かにこのままだかもしれないです。で本当にリハーサルの時とかもやばやばってずっと言ってるんですよ。確かに。それセリフなのか本当に思って。そう、本当に焦ってますいつも。そうですね、全然自信がないので演技に関してやばいやばいと思って裏で焦っております。可愛いです。ケータリングとか差し入れいただいた時に喧嘩になるので毎回アミタクジで選んでるんですけど、だから自分の食べれないなんだものとかが最後に残ってると大変になります。アミタクジ？アミタクジで毎回決まるんですよ。すごい。必ず必ずです。じゃないと誰か取ったって言い出す子がいるので絶対に目だくじで決めてます。面白い。ずれてってそのままで次行く。すみません、こちらお願いします。お三方さらに寄ってもらえますか？ありがとうございます。